この後は、シリーズ特集、大分市中心部の変化です。この番組は、ご覧のスポンサード提供で、お送りします。ウェーブショップでは、秋の割引セールを開催中。店内のおもちゃの先製品、3割引きでの上司。11月30日まで開催中。お求めは、大分市片島、ウェーブショップへどうぞ。超本格、自家製ピッツァ。石窯でじっくり。ぐっしゃー。ソースピザそばの配達いたします。ピザ、チョ。本格宅配ピザっていうと、ピザッチョっていう。美味しい宅配ピザっていうと、ピザッチョっていう。ピザッチョっていうと、ピザッチョっていう。そうして、後で、寂しくなって。ピザッチョっていうと、ピザッチョっていう。ピザッチョでしょうか？いいえ、誰でも。美味しい宅配ピザは、ピザッチョだと思う。ピザッチョ。今日の特集です。シリーズ特集、大分市中心部の変化。今回は中央通りと周辺店舗、最新の状況をお送りします。中央通りの歩道を拡張する計画が、先日、白紙に戻ること明らかになりました。その一方で、中心部の歴史の長いお店の閉店が相次いでいるなど、最新の状況をお伝えします。中央通りの歩道は、3車線場から、現在は中央町側に、仮設の歩道を設置し、2車線化になっています。2013年10月から約1ヶ月間、中央町側に2車線化を実施、その後は3車線化に戻り、今年の3月、大分市中心部活性化を目的に、再び、仮設の歩道を設けました。マクドナルド大分店は、マクドナルドの県内1号店として、1979年にオープンしました。異物混入などの影響で、売上高が減少し、全国で約160店舗が閉店する見込みで、大分店でも閉店するポスターが貼られ、今月15日、36年の歴史に幕を下ろしました。セントポルタ中央町の春屋書店は、1977年に開店し、その後は店舗を3階建てに改築し、品揃えを充実してきました。最近は周辺に大型書店の進出が相次いだことなどで、今年の12月末閉店する見込みで、38年の歴史に幕を下ろすことになります。もうすぐ12月になり、クリスマスや年末年始などで賑わう季節になります。大分市中心部の変化は、これからも変わりつつあります。これからの周辺地域の動きにも注目です。